じゃあ5番最後の問題、総合問題です。空の箱 A と箱 B が1つずつあり、それぞれの箱には B 玉の個数を増やすために次のような仕掛けがしてある。箱 A と箱 B の仕掛け、箱 A に B 玉を入れると箱の中の B 玉の個数は入れた個数の3倍になる。箱 B に B 玉を入れると箱の中の B 玉の個数は入れた個数の5倍になる。この箱欲しいですね。10円を入れとくと30円に、100円入れとくとこっちの箱じゃ500円になるということで、まあ、こういう箱があったら便利ですよね。さて、1つの箱に B 玉をすべて、入れた後、箱の中の B 玉をすべて取り出すことを繰り返し、 B 玉の個数を増やしていく。例えば、初めに10個の B 玉を用意し、箱 A を1回使った後、箱 B を1回使った時について考える。10個の B 玉は箱 A を使うことによって30個になる、3倍ですから。で、この30個の B 玉は箱 B を使うことによって今度5倍ですから150個になるので、最後に取り出した B 玉の個数は150個になる。この時、次の1から4の問いに答えなさい。はじめに2個の B 玉を用意し、箱 A を2回使った後、箱 B を2回使った、最後に取り出した B 玉の個数を求めなさい。さて、いきましょう。まあ、単純で箱 A を通ると3倍になると、で箱 B を通ると5倍になるんですね。でこの問題では最初の2個で、その次に箱 A を2回使って、その後、箱 B を2回使ったんですね。これ実は箱という操作をしてますけど、実は掛け算、単純に。かける3、かける3、かける5、かける5です。ということですね。ということは、まあ、単純に計算すればいいので、まあ、2かける9かける、これ25ですよね。で、そうすると、450個ということになります。それでは2番いきます。はじめに B 玉をいくつか用意し、箱 A 箱 B を合計5回使ったところ、最後に取り出した B 玉の数は2700個であった。はじめに用意した B 玉の個数を求めなさいということです。さて、まあ最初にいくつかの玉があって、まあ、これが、最初に玉が X 個あったとしますね。で、ここに箱 A と B の操作を、まあ、順番は、まあ、結局掛け算って順番どうでもいいので、まあ、A を前半 B を後半に並べておきますと、例えばこうかけると X かけるこれかけるかける3かける3かける5かける5かける5と、でこれが合計数なんですね。でこれが実はこの合計5回ってことは分かってるんだけど、実際こう A が4回で B が1回なのか、実は B がたくさんで A が1回で B が5回なのかは分からないですね。でも分かってるのは、まあ、これ謎なんだけど、イコール2700となっていることは分かる。つまり何か掛け算していくと2700になるということですね。この最初の数と、まあ、3を何回かと5を何回か掛け算していくと2700になると。でこれ発想逆転すると、2700という数が3と5とある数の掛け算で表されるということを分析すれば答えが出てくるということですね。で実はこれ素因数分解、中3でやる素因数分解という考え方です。で自然数を小さな素数2357、に順に割れるかどうか考え、順に割っていく、同じ素数で割れるときは繰り返すと、で割り算の逆の記号でこうやっていくんですね。でそうするとどういう掛け算でその数になるかが分析できる。でそれをじゃあやってみましょう。2700をまず2で割れますね。ちっちゃな素数からやっていくんですよ。で、1350。
で次2で割って、675で次3で割れますね、225もう1回3で割れそうです。でこれが75でもう1回3で割れます。25でこれで5で割れて5、つまり2700は2を2回かけたものと3を3回かけたものと5を2回かけたものが2700です。はい、この問題に合わせるとこれが A の箱操作ですね。 A の箱操作が3回で B の箱操作が2回です。ということは最後に紙でまとめてみますけれど、元の数はこのように4ということになります。それでは、5の3番ですね、箱 A と箱 B に加え空の箱 X を1つ用意する。箱 X には次の仕掛けがある、箱 X の仕掛け、箱 X にビー玉を入れると箱の中のビー玉の個数は入れた個数の X 倍になる。ただし X は自然数とすると。で初めに1個のビー玉を用意し、箱 A を2回使った後に箱 B を1回使い、さらにその後に箱 X を2回使ったところ、最後に取り出したビー玉の数が 540X 個であったと。ただしこの時 X の値を求めなさい。ただし答えを求める過程が分かるように式や言葉も書きなさいと。さて、まあ、千葉県では、去年から、この記述式の問題が、出ております。それでは最初1個の箱で、まあ、もう1回か操作確認しておきましょうか。箱 A は3倍になると。3倍ね。で箱 B は5倍になると。で箱 X が新たに出てきて、これが X 倍になると。さて最初はこの問題では最初のビー玉1個だったようです。でその後、箱 A が2回使ってますので2回使いました。でその後箱 B を1回使いました。でその後箱 X を使った。そしたらそれが 540X 個だったと。あ、X を2回ですね。箱 X を2回使った。540X 個。さて、で、これは実はさっき言ったように掛け算ですので、1×、3の2乗かける5かけるx 次乗イコール 540x となるはずだと。でこれはまあ945x ですね。ごめんなさい、次乗イコール 540x という形になります。でまあこの時点でもう45で、割ってしまいましょう。でそうすると45で割りますと12が経ちます。でその後変更してこうですね。で因数分解をして最後に文章に書くことを意識してまとめてみましょう。1個に箱 A を2回箱 B を1回箱 X を2回使ったので 1×3 の2乗かける 5×X 乗イコール540、45x 乗イコール 540x、x 乗イコール 12x、移項して x 乗マイナス 12x イコール 0、x 因数分解して x、x マイナス12イコール 0。で、x は自然数なのでと入れてください。0も、このままだとありますので、x は自然数なので x イコール12ということになります。これで答えとなります。それでは最後の4番の問題です。1枚のコインを1回投げるごとに表が出れば箱 A を使い、
裏が出れば箱 B を使うこととすると、はじめに4個のビー玉を用意し、1枚のコインを4回投げ、箱 A 箱 B を合計4回使うときに最後に取り出したビー玉の個数が1000個を超える確率を求めなさいと。ただしコインを投げるとき表とのどちらが出ることも同様に確からしいものとすると。さて、最初に4個あって A か B の操作が何回かあるんですけど、これがまあそれぞれ何回出るか、コインによって出方によって違うんですが、これが操作をして、これが1000を超えればいいと。でここで最初に気づくといいと思うんだけど、こう4かけるこれが、1000を超えればいいから、これが250を超えればいいんですね。ここのところが250を超えればいいと。これに気づくと楽です。それでは次にコインの出方を図に分かりやすくするために、表を丸、裏をバツとしましょう。そうすると1回目のコインの出方は丸かバツか、で2回目のコインの出方も丸かバツか、で3回目のコインの出方も丸かバツか、4回目のコインの出方も丸かバツか、それぞれ2通りですから、2通り、全部でこの出方は16通りですね。○○×とか○×○×とか16通りの出方があります。さてで、表が出た時には操作 A をして、さっきから繰り返したように3倍かける操作ですね。で裏が出た時には操作 B をして、5倍になるということです。つまり、まあ出る順番は別にして、この A と B の回数パターンからすると、この4パターンですね、これ出る順番はいろいろありますけど、出る回数でいうとこの5パターンですね。私自分で丸バスと言ってたんだけど、丸バスと表現すると○○○○と出る確率か、バツが1回あるか、バツが2回あるか、バツが3回あるか、バツが4回あるか。で、それぞれが実は、丸の場合には3回かける。つまり3の4乗ですね。で、これ3の3乗かける5。で、3の2乗かける5の2乗。で、これ3かける5の3乗。で、これ5の4乗ですね。で、これ計算します。81。これが、120。135かな。135かな。で、これっちが15くる225。で、これが、125くる375だ。で、これが、625。そうするとこれがちょうど250以上です。そうすると丸が1回、×が3回のやつと×が4回のやつで、これは順番を考えていきますと、丸が1回だったらいいので、丸×でもいいし、×丸×でもいいし、××丸×でもいいし、××丸でもいい。これが4通りありますね。で、×が4回のパターンは1通りしかないので、5通りです。つまり16通り分の5通りで16分の5となります。5問までどうもお疲れ様でした。また、しっかり復習しながら、後期、万が一受かってほしいんです。皆さん受かってほしいんですけど、まあ、受かってなかった時のために後期に向けて、こういうふうに復習をしておきましょう。じゃあお疲れ様でした。